안녕하세요. 今日は犬です。犬は개、赤ちゃんは강아지、ワンワンは멍멍なんで멍멍이とも言います。또 봐요. 멍멍. 안녕. 猫は韓国語で何でしょうか？고양이、고양이、略してにゃーぎと言います。にゃんという鳴き声はやおんなのでやおぎとも言います。とばやマイクテスト하나